気をつけてください。さあ、昨日から行ってきました2日間第17回うるま市エイサー祭り、もうオープニングから最後の合同演舞まで素晴らしいエイサーを披露していただきました、ここからは皆さんも少しうずうずして踊りたくなってきているんではないでしょうか。いやもう少しじゃないです、だいぶうずうずしてます、ただ踊った後、自分の場所に戻れるかどうか今一度ちゃんと確認しておいてくださいよ、忘れ物がないか、自分のお子さんからも目を離さないように、ちゃんと注意してください、さあそれではここからは皆さんに一緒に踊っていきましょう。はい、地方の方も準備はよろしいでしょうか。はい、青年会も一緒に行きましょう。カチャーシーカチャーシーカチャーシー。皆さん来年もよろしくお願いします。いよいよフィナーレの打ち上げ花火へと行きたいと思います。はい、皆さん準備はよろしいでしょうか。 OK ですよ。カウントダウンを私たち2人でカウントダウンしていきます。10からいきますよ。せーの、10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。
Thank you.